動する中で他のチームとエンカウントしたら直接バトルになるんだよ。こないだ君がタイガーと戦った時みたいね。ゲーセンでプレイしてる時でもどこかのチームとエンカウントすることがあるから気をつけて。当たって
気をつけて。
どうしたミサマ。私は心得たと返答しただけだ。喋った。ああ、うん。シミュレーターに合成した音声データを入力し、それがスピーカーから出力されている。だって門松さんが喋れないって。門松は発声機能がついていないと言っただけだ。私のボディにはスピーカーがない。ガンプラバトルシミュレーターにはスピーカーがあるのだから、当然喋ることも可能だ。ガンプラバトルというものはチームで行動するものだ。コミュニケーション手段がなければ不都合だろう。そうですね。さあミサ、そして主殿、油断せず進もう。ちょっと、なんで私は呼び捨てで、そっちは主殿なの？私は門松のインプットしたデータに従っているだけだ。門松！
シミュレーターのスピーカーで喋るとは想定外だったな。リージョンカップ開催会場の皆さん、なんか緊張。
調子で次も頑張ろう。